エトラちゃんは見た。私はカリン、社会人2年目、父母と3人暮らし。兄の赤松は上京して一人暮らしをしているのだけど、この兄には困っていることがあって。あら、そうなの？わかったわかった、お父さんにも伝えておくわね。じゃあね。お母さん、お兄ちゃんから？あら、カリン、起きてたの？そうよ、お兄ちゃんね、来週彼女連れてくるって。マジ？結婚ってことかな？あの女癖の悪い兄ちゃんが彼女連れてくるとか初じゃん。ほら、カリン、お兄ちゃんだってもう一人前の大人なのよ。これで一安心だわ、お父さん。兄の女癖の悪さを私は身近で感じてきたから知っている。当時は両親が共働きだったため、平日は帰宅後しばらく子供たちだけの時間だった。お邪魔します。あ、妹ちゃん、こんにちは。こんにちは。誰？おい、カリン、用があったら俺の携帯に電話しろよ。勝手に部屋来るんじゃねえぞ。分かった。翌日。お邪魔します。あ、妹、こんにちは。こんにちは。デジャブ？昨日と違う女の子だけど。こんなことが、兄の中学時代はずっと続いていた。兄が高校に進学すると女子を家に連れ込むことはなくなったが、部活終わるの遅くなっちゃったな。うちの前に誰かいる。うちに何か用ですか？高松くんはいますか？あ、兄ちゃんは今日多分バイトで遅いかと。そうですか。お兄さんにツツジに連絡してって伝えてくれるかな。ごめんね、お願いします。え、あ、または。おい、お前がカリンか？え、そうだけど。学年一不良の立花が私に何の用？お前の兄貴が俺の兄ちゃんの彼女に手出したらしくてよ。え、あのアホ兄貴。うちの兄貴、切れると何するか分かんねえから、お前から気をつけるように言っといてくれよ。わかった、ありがとう。ただいま。あ、帰ってきた。兄ちゃん、実は今日。え？ああ、遅かったか。まあ自業自得だけど。こんなことが日常茶飯事で、兄が大学進学で上京するまで振り回され続けた。そんな兄ちゃんもようやく落ち着く覚悟ができたか。そして兄の帰京当日。ただいま。おかえりなさい。お邪魔します。はじめまして、赤松さんとお付き合いさせていただいています、ゆずりはと申します。いらっしゃい。おや、まあ礼儀正しいお嬢さんだ。赤松にはもったいないわね。そんな。さあさあ、どうぞ入って。お邪魔します。あ、俺先トイレ行ってくる。ゆずりはさんは赤松とのお付き合いは長いの？5年くらいになります。おや、じゃあ同じ大学だったのかい？いえ、私はエトラ大なので赤松さんとは違ったんですが、友人の紹介で知り合いました。え、エトラ大学ってめっちゃお嬢様学校じゃないですか？すごい。あら、そんな才色兼備なお嬢さんとお付き合いしてたなんて知らなかったわ。あら、あ、はじめまして、私妹のカリンって言います。おー、あ、妹さん。はい、そうです。以前に私と会ったことありますか？え、いえ、今日が初めてですけど。赤松さんの妹さんって他にもいらっしゃいます？あ、いえ、私だけですけど。あ、これはもしや。嫌な予感が働いた。へえ、すっきりすっきり。わあ、カリン、お前もいたのか。あ、赤松くん、今日のカリンさん、私が知ってるカリンさんと随分雰囲気が違って見えるわ。ねえ、赤松くん。ああ、そういえばカリン、お前最近髪型変えたよな。え、変えてないけど。ですって。不思議ね、赤松くん。なんでだろうな。やっぱりあの女浮気相手だったんじゃないの？浮気ってどういうことなんだ、赤松、説明しなさい。3ヶ月前。ねえ、あかね、赤松くんともっと一緒にいたい。いつになったら彼女さんと別れてくれるの？ごめんって、気持ち的にはあかねが一番なんだけどさ、あいつとは長いから情があって簡単に別れらんないんだよ。まあ、でもそういう優しいところが大好き。あ、やば、ゆずりは、なんでいきなり彼女？やだ、知らば怖いって。あれ、ゆずりは、どうしたの？あれ、赤松くんいたの？ベル鳴らしたんだけど、いないのかと思って合鍵で入っちゃった。ごめん、風呂入ってて気づかなかったわ。そうなんだ、
私昨日ね、充電器を忘れていったみたいで。お、誰か来てるの？この靴。え、それは…まさか、浮気でもしてたんじゃないでしょうね。妹、今妹のカリンが遊びに来てるんだ。へえ、そうなの。じゃあご挨拶した方がいいかしら。待って。あ、こんにちは、ゆずりはさんですか？兄からお話聞いてました。はじめまして。これ充電器、どうぞ。え、ありがとう。じゃ、私これから約束があるから帰ります。また連絡するね、お兄ちゃん。ああ、気をつけて帰るよ。うん、風邪ひくわよ、服着たら。この嘘つき、最低。ゆずりは、待って。やっぱり変わってなかったか。10分後。あ、兄ちゃん、どうだった？はあ、なんでそんなすぐバレるような嘘つくのよ。ガリンは俺の家に来ることないからバレないと思ったんだよ。いや、実家にいること分かってたでしょ。だってもう3ヶ月も前のことだから顔なんか覚えてないかと思って。いや、バレるだろ普通に。なんでだよ。当然父と母からもお説教、もちろん彼女とは破談になった。ふん。その後、今までの罰が当たったかのように、兄の職場では浮気が原因で婚約が破談になった噂が広まり、しかも浮気相手が同じ職場だったことで、その女とも別れることに。私は関係ない。そんな。大学時代からの友達もなくし、ストレスから酒に溺れる始末。あの時家に連れてきた彼女にはかなり本気だったらしく、兄は振られたショックで焼け食いを繰り返し、みるみるうちに肥えていった。ゆずりー、そんなに大事なら浮気なんてするなよ。年末。ただいま。あ、兄ちゃん久しぶり。もうついてたんだ。一瞬誰か分かんなかったよ。カリン、婚約したんだってな。母さんから聞いた。あ、うん、そうなんだ。どうした、兄ちゃん。俺はお前のせいで破談になったのに、何幸せになってんだよ。はぁ、私何もしてないけど。自分が浮気したせいで振られたんでしょうが。冷たい。それくらいにして、二人とも喧嘩はやめなさい。浮気相手に私を名乗らせたのも気分悪いんだけど、謝ってくれてないよね。俺だけが悪いのかよ。そうだよ。反省の色が見えない兄には、このまま独身でいてもらうのが世の中のためだと思った。もう人様に迷惑かけんな。ご視聴いただきありがとうございました。まず自分の過去の行いを振り返ってみてほしいですよね。どう考えても自分がやってきたことのツケが回ってきたというのは一目瞭然です。最後にカリーさんも言っていたように、結婚したいほど大事だったなら浮気なんてしなければよかったのに。後悔したところでもう後の祭りです。皆さんはどう感じましたか？コメント欄に書いていただけると嬉しいです。また浮気ダメ絶対と思った方、チャンネル登録と高評価をお願いいたします。